悲しみの向こう、片柳宏。5月17日。それぞれ素晴らしい。多様性を認めるとは、相手の生き方を我慢して受け入れるということではありません。自分の生き方も、相手の生き方も、それぞれ素晴らしいと気づき、互いに学び合いながら成長してゆく。それが多様性を認めるということなのです。